Thank you.
全国1億5000万人のサッカーファンの皆さん、こんにちは。ニューイヤーカップ1回戦、シエロ対セレッソ。さあ、今年もニューイヤーカップ開催の時期になりました。この大会をどうご覧になりますか？どのクラブも今年1年間の対戦で相手の手の内を知っているでしょうから、どういった戦術で戦うか大変興味深いですね。もう間もなくキックオフです。ホイッスルが鳴ってキックオフ。試合開始早々、シエロ。さあ、どちらが先に相手ゴールを割ることができるのか。村田、スライディング。ここで攻撃のリズムを変えます。大江の木、磯貝、これはちょっと合いません。かろうじてこのピンチを乗り切りました。前半25分、シエロ。さあ、どちらが先に相手ゴールを割ることができるのか。左に中田、パス、広瀬、きれいにボールがつながります。横山、反則確保のプレーだ。イエローカード。前半36分、セレッソ。現在得点は0対0。どちらがこの均衡を破ることができるのか。よく周りを見ていましたよ。的確なパスですね。ロングパス、ロングパス、深川、どんどん切り込んでいきます。いった、エクセレント、ビューティフルゴール。両クラブ最後の決め手を欠きました。今日はディフェンスの状態があまり良くないみたいですね。1点差ですからね。これ以上点を取らせないようにしのいでいけば、必ず後半にチャンスがやってきますから、そのチャンスを確実に生かすことができれば必ず追いつけますよ。ゆっくりと選手がそれぞれのポジションにつき、まもなく後半の開始です。試合の流れを変えることができるのか。ホイッスルが鳴って後半45分が始まりました。後半開始早々、セレッソ。この辺りで追加点が欲しいところです。伊藤、抜く、マルキーニョス、積極的に前に、誰にパスを出すのか。深川、ヘディング、決めました。
半開始早々セレッソ、現在得点は2対0。岡野、この差、森島、積極的に前に出ていきます、積極的に前に出ていきます。どうもディフェンスの甘さによって失点。上げた、マルキーニョス走り込んでいる、インゴール、後半24分、セレッソ大量リードで選手に余裕がうかがえます。やはりイエローカードが出されました。試合終了の笛が鳴りました。0対3、セレッソ見事に勝利を収めました。今日の試合はどうでしたか？トーナメントは実力だけではなかなか勝ち進めないものですから仕方がないですよ。今日のことは忘れて、また来年このクラブの活躍を期待したいですね。